はい、everyone. This is Toki. 本日は2021年8月13日金曜日、13日の金曜日ということで、少し怖いお話をいくつかしてみたいと思います。まあそんなに怖くないので、最後までお付き合いいただければと思います。まずはじめにモリー。私の娘は小学校低学年ですが、眠る時に娘の部屋から何やら話し声が聞こえてきたんです。不思議に思って娘の部屋に行くと、娘はやはり何やら一人でブツブツと話してるんですね。どうしたの、誰と喋ってるのと聞いたら、私の幽霊のお友達モリーよと答えたんです。娘は少しひょうきんなところもありますので、まあ、娘の話に合わせてあげて、 OK モリー、もう眠る時間よと言ったんです。すると娘もやがてすやすやと眠り始めました。だいぶ後になって発見したんですが、実は私たちが引っ越してきたこの家の最初のオーナーは、1916年に一人娘モリーを亡くしてるんですね。この部屋でその生まれたばかりで亡くなったと言われています。娘に聞くと、もう覚えていないということなんですけれども、その生まれたばかりの赤ん坊ではなくて、自分と同い年ぐらいの子だったというような、まあ、おぼろげな記憶はあると言っていました。このモリーのお話はノースカロライナ州にお住まいのキャスリンさんからの投稿です。それでは次の投稿です。男性でスミスさん。彼はカリフォルニア州に仕事で行き、ホテルに泊まったんですね。まあ、少し安めのホテルに泊まったんですけれども、その時にフロントの女性から鍵を受け取って、まあ、自分の部屋に行くわけです。ところがその自分の部屋に行く手前にもう一つ部屋があるんですね。ところがそのもう一つの部屋には、なんと部屋の番号も何にもない。そしてもちろんその鍵もかかってますし、ここには入らないようにっていう何か印もあったんですね。おかしいな、怖いなって少し思ったんですけれども、疲れていたのでその夜はそのまま眠りました。次の日やはり気になるんですね。で、彼はその部屋の前に立ち、なんとその部屋は鍵が引っこ抜かれていて丸く開いてたんですって。ですからこの鍵穴といいますか、何といいますか、すごく見えるんですね、中が。で、そこから目をこうやってみて、中を見ると自分の泊まっている部屋と全く同じようなベッドがあって、まあ、普通のベッドルームなんですけれども、ところがよーく見たら奥の方に女性が一人、こう壁にもたれかかってると。かなり青白い顔をしてるんですね。で、じーっと見てるんです、彼は。なぜかその女性にひどく惹かれたんですね。思わずノックしてしまいそうになったんですけれども、自分の理性でどうにかそれは食い止めたんです。あれ、ノックしてたら危なかったと後で言われてたようなんですけれども、それで、そのまま彼はまた自分の部屋に行き、その晩も眠ったんですね。で、最終日です。彼は、まあ、2晩泊まることになっていて、最終日もうあとはチェックアウトするだけだという時に、やはりもう一度あの女性を見てみたいという欲求があってですね、彼は寄せばいいのにまたその部屋の前に行くわけです。そしてその部屋の前から、その鍵穴からこう覗くわけですね。ところが何やら赤い色が見えるんですね。ですからそのホテル側が気づいて、覗いたらダメだということで、何か赤い布でもこうその鍵穴のところに詰めたのかなと思うぐらい真っ赤なものしか見えない、全く部屋の中が見えないんですね。それで彼はまあ謝罪もしなければいけない、自分はホテル側が見せたくない部屋というのはやっぱりあるわけですね。そこをお客さんがこう詮索したりするとホテル側も嫌なんですよ。そう、嫌な噂を立てられるのが一番、そういった商売をしているところは嫌なので、ですからもう彼も商売人ですから、ここはもう潔く謝ろうということで、フロントのところに行き、女性にですね、大変申し訳ないですと、もう昨日も今日も実はあの自分の部屋の近くにあるこう立ち入り禁止の部屋を覗いてましたと。あ、そうですかとフロントの女性は言ったんですけれども、まあ、彼がだけれども今日は最後にもう一度見たいと思って見た時に真っ赤だったって言うんですね。それでフロントの女性がもう一度言ってくださいっていうので、いや、その鍵穴から昨日と同じように部屋の中が見えるかなと思って覗いたら真っ赤でしたって言ったら、いや、やっとですね、そのフロントの女性も実はここは
あの部屋で亡くなった女性がいると。でその女性はこう病気がちで もしかしたら亡くなるかもしれないっていうんだけども、このホテルに未練があって、実はこのホテルっていうのはその女性のもともと家があったところを壊されてホテルにした土地なんですね。彼女はもともと資産家のお嬢様だったんですけれども、お父様が事業に失敗して無一文になり一家離散となったんです。それでも彼女だけでも助けたいということでお父様が縁組をしたんです。まあ、それほど裕福ではないんだけれども、まあ、そこに嫁いだと。ところが夫婦が仲がうまくいかなかったんですね。さらに子供にも恵まれず、なんと彼女はその家を追い出されてしまいました。それでも、まあ、特に働かなくてもいいように、もうお金はもらったそうです。その元の、あの旦那さんの家からですね。それで最後はこのホテルに泊まって、自分の家があった時、楽しかった少女時代を思い出しながら、ここにしばらく泊まらせてくださいって言ったら、その晩に亡くなってしまったらしいんですね。ホテルももともと彼女の土地だったわけだしということで、まあ、泊めてあげたんですけれども、まさか本当に亡くなるなんてということで救急車が来たり大騒ぎだったらしいんですが、でそれ以来ですね、やはり見える人には見えるらしいんですね、彼女がいると。でさらに見える人が言うには、もうほとんど真っ白に見えるんだけど目だけが赤いって言うんです。ちょっとゾッとしますね。つまり目が合ってたんですね、この鍵穴で。次はアイダホ州の女性からの投稿です。夏休みにおばさんの家に泊まることになりました。それはアイダホ州とは別の州のようです。でおばさんには一人娘のエイプリルというまだ5歳の女の子がいました。で夜になって彼女はトイレに行きたいと、で廊下を歩いてたら、なんと真っ暗な中にその5歳のエイプリルちゃんがこう階段に座ってるんですって。でなんか変な顔をして一人で遊んでるらしいんですね。笑ったり何やったりしてるんですけれども、それであまりにもなんかその真っ暗な中にいるもんですから、どうしたの、眠らないのと聞いたら、うん、真似っこして遊んでるのって言ってたんですね。あ、そうって、自分はトイレに行かないといけないですから、じゃあねもう早く眠りなさいよって言って、そのエイプリちゃんのそばを通り過ぎた時にエイプリルちゃんは変なこと言ったんですね。そこのお姉さんの真似してるのって言ったんですよ。え？と思ってエイプリルちゃんが指さしてるところには誰もいない。つまり何か変な霊を見てるんだなって彼女はピンときて、どういうこと？って、何か三つ編みのお姉ちゃんが立っていて、で自分に対して何か笑ったり何かしたりするから真似っこしてるって言うんですね、エイプリルちゃんは。と思ってもう怖くなって、ちょっとどうしよう、おばさん呼ばないとと思った時に、エイプリルちゃんが、あの子、その三つ編みがですね、その幽霊の三つ編みがその幽霊の首を絞め始めたんですって。でエイプリルも三つ編みだったんですよ。それがエイプリルも真似して自分でその三つ編みで自分の首を絞めようとし始めて、パニックになって、それでおばさんを呼んで大変だったんですって。その悪魔払いをしたり、あそこはやっぱり悪魔払いなんですよね、アメリカって。ですからそのおばさんもこの家出るって言われてたって言うんですね。でもまさか自分の娘がこんな風に毎晩遊んでたって、その時に初めておばさんも分かったんですって。やはり小さい子っていうのは見えやすいんでしょうか。まあ不思議なんですけれども。次はオクラホマに住む夫婦のお話です。最近非常に疲れていて、もうしばらくのどこにも行ってないから、たまにはレストランで夕飯でも食べようということで、で子供2人は家に置いて、自分たちが一番信頼するベビーシッターの女の子を呼んだんです。まだ10代の女の子ですけれども、もう信頼ができるぐらいきちんと子供を見てくれるということで、この子にお願いをしたんですね。で分かりましたということで、この子来てくれたので、夫婦は揃ってレストランにご飯を食べに行きました。夜のベビーシッターっていうのは、だいたい子供たちをベッドに寝かしつけて、あとは子供たちに異変がないかどうか気にしながら、あとはお父さんお母さんが帰ってくるのを待てばいいんですね。そしてしばらくすると子供たちもすやすやと眠ってくれました。でベビーシッターとしては何もやることがないと。で今時の家っていうのは、その子供部屋にカメラが設置されていて、その自分のところから見れるんですね。自分が例えばキッチンでこれとこれは使ってご飯食べていいよとか、こう言ってくれるんですね。例えばサンドイッチぐらいは自分で作って食べてもいいよと。
で、ですからそのサンドイッチを食べたり何やったりしながらテレビを見たいなと思った時に、ベッドルームにしかないんですって、夫婦の。それでその人たちに電話をして、すいません、ベビーシッターのものですけれども、ベッドルームに入ってテレビ見てもいいですかって聞いたんです。やはり10代のこう自由奔放な女の子なんでしょうね。それで夫婦はいいよと、まあ軽く言ってくれたんですね。で、その時に彼女が変なこと言ったんですね。あの、テレビを見るときに、その部屋の窓から見える庭に銅像が立ってるんだけれども、あの銅像怖いので毛布かけといてもいいですかって聞いたんですよ。すると、その電話に出てたのがお父さんの方らしいんですが、今すぐ自分の子供たち2人を連れてその家から出なさいって言ったんです。警察をよこすからすぐにその家から出ろって言ったんですね。つまり夫婦は銅像なんか持ってないんですよ。誰か変な男が窓の外に立っているのを、この女の子は銅像だと思って、この銅像に毛布かけていいですかって聞いてるんですね。本当に警察が来てギリギリだったそうです。もう少し遅かったらこの男に何やられてたかわからない。ただその男は逃走してしまったらしいんですけれども、怖いですね。今回はアメリカで噂される少し怖い幽霊のお話をしてみました。もしよろしければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。それではおやすみなさい。